昨今増加している地震、台風などの自然災害、建物や柱の倒壊などで多くの被害が生じ、国土強靭化は我が国の大きなテーマとなっています。これら自然災害の被害を軽減させるため開発された熱可塑性炭素繊維複合材カボコーマ、繊維加工技術を結集し、安全安心が求められる多数の用途で使用されています。耐震補強に多く採用されているカボコーマストランドロット、軽量で錆びず高強度で耐久性があり、文化財にも多く採用されています。軽くて施工性に優れているため、耐震補強工事の工数を大幅に削減できます。さらに2019年11月耐震補強用引っ張り材としてカボコーマストランドロットをベースに JIS が制定されました。今後は木造住宅市場への参入を予定しています。身近なところでは鉄道のホーム柵や衣装材にも使用されています。震災や台風によるポールの倒壊被害を低減するため開発されたカボコーマ P シート、老朽化が進む街中の信号用の柱や照明用の柱などに取り付ければ強度は設置初期に匹敵するまで回復可能です。熱可塑性の特徴を生かし、太さの異なる鋼管にも柔軟に対応、スピーディーに施工ができます。この技術は国土交通省の新技術データベース NETIS に登録されています。社会インフラのフェイルセーフに効果を発揮します。地球と共に歩む、私たちと環境を切り離して考えることはできません。小松マテーレは快適で安全な持続可能な社会づくりのため、これからも新たな挑戦を続けていきます。